はい、震災後初めて里山街道の方を走っておりますが、七尾手前ぐらいでもうちょっとこの下りの方は通行止めという形で、まあ、制限速度も40キロになり、急に地震の、後というか地震があったなという景色に変わってきて、もう道の方もかなり、うねってきており、ちょっと少し緊張感がなんか増してきました。もうこの辺なんかちょっと40キロでもちょっとやばいよね。これはちょっとさすがにブレーキいるわ。あ、これやばいわ。いや、これすごいな。ちょっとこれ帰りはめっちゃ時間かかるな。これ徐行、トラックとかもうほんと徐行してるよね。一応40キロ制限なんだけど、これはなかなか、なんかあれだな、ちょっと奥能登の方はちょっと今年というか震災後、まあ、初めて行くことになったんですけれど、ちょっとなんかとても、ちょっと現実逃避してた自分が、まあ、いたんですけれど、なんかいろいろと考えさせるものがありますね。道にも亀裂がいっぱい入っておりますし、もうこの、いや、このうねりがすごい。このなんというか、まあ、ただそのいやこれちょっとすごいな。なんかちょっと動画とかニュースで見た、あの別所岳というそのサービス、パーキングか、そこにもう数キロでそこに近づいてるんですけれど、やっぱなんかニュースではもう陥没というか脱落、片側車線がなんかもう落っこちちゃってたような、そういうとかその辺だと思います、この走ってるところは。はい、ちょっとなんか目が覚めましたね。結構早朝なんですけれど、はい、スリップでは取れるのか。いやー、ちょっとあれだ、今まで慣れ親しんだ里山街道とはもう大きくかけ離れたもう様子です。これは左からの合流が、いや、これちょっと集中していかないと本当なんかよくわかんないな、これ。いや、マジ、いや、すげえな、これ。これ、何？こっち側の車線、落っこっちゃったって話？ちょっとよくわかんねえな。上りの、ああ？いや、違うわ。ああ。そっか、片側ダメなんで、また作ってるってことか。いや、これは、ひどいな。いや、ちょっとこれ視界もものすごい狭くなったな。まあこんな感じで、もう迂回というか、もうこの下りの方がもうほぼ、輪島の方から制限速度は70キロですよ。どこかな、まあ横田、高速度、まあ七尾の方まではもう下道という形ですね。あ、これすごいな。うわ。いや、ほんとこのもう高速度、制限速度は60キロですよ。でも速いぐらいだな、ここまで来ると。うわ、すげえな。いや、これはひどい。これ元々の道はこれだよな。いや、でもこんなんだったかな。いや、もうなんか、いや、なんか違うな、やっぱり。うわぁ、そっか。軽トラに煽られてるし。いや、これ無理だって。
いや、ほんとすごいな、これ。まあ、一人で運転してるんですけれど、もうちょっと、声が出るというか、うわ、ちょっとなんか、後ろ来ないで、来ないでほしいな。追い越し車線は、おそらく、ないんじゃないかな。あるんか。いや、一回走ったことあればね、様子が分かってるとあれなんだけど、自分ちょっと震災後初めての走行なんで、ちょっとかなり慎重になっております。めっちゃ大事な愛車なんで。いや、すげえなこれ。ただ飛ばせるところはちょっと飛ばした方が後ろの人のためというか。いや、でもこの辺すげえな。こういうところはちょっともうマシンの60プリスちゃんもさすがに、なんかもう喉カラッカラなってきた。あ、これ夜はちょっと危ないな。なるべくちょっとやっぱこの里山のこの、地震の被害の激しいところはこれちょっと危ないですね。慣れてない人が撮るとちょっと危ないと思います。段差がやっぱ結構あるんで、まあ、一つ言えるのはローダウンしている車はまあちょっとやめた方がいいかな。適度なローダウンはいけないこともないけれど、ちょっともうえぐいやつはもうこれ多分腹すりますね。こういうところね、この車線をまたぐこの迂回というか、こういうところがちょっと夜は怖いんじゃないかな、危ないんじゃないかなと思います。ちょっとしばらくこの感じでちょっとそのまま動画を撮りたいと思いますけれど、こんな感じです。まあこれからね、多分能登の奥能登の方をその海釣りする人とか、ちょっと今回初めて行こうと思う方は、まあ、この動画をちょっとどんなものか、まあ、こういう自分みたいに喋りながら、あの、里山街道のことをちょっと動画撮ってる動画って多分ないと思うんで、あの、なんか、トラックかダンプのなんかね、音声のないやつはありますけれど、まあ、ちょっとこの解説というか、感想を言いながら動画撮ってるのは多分あんま自分以外ないかなと思うんで、で、本来なら、これ別所だけ、の手前になると思うんですけど、まあ、ナビの方でもなんか通行止めのなんか、いやこれほんとひどいな。本来ここ2車線で追い越し区間なんですけれど、もう通れるだけマシみたいな状態ですね。これは、まあ、アップダウンもすごいんですけれど、このうねり、ほんとうねりですね。これうねりがやばい。さっきから後ろに軽トラのね、お父さんが時折近づいてきますけれど、結構そこそこスピード出してると思うんですけどね、まあ、多分慣れてる人は、まあ、そんな問題ないんかもしれんけど、ちょっと自分初めてなんでちょっと今慎重に運転してます。あとまあスピード違反で捕まったっていうのもあるんで、なるべく制限速度でちょっと走るように最近注意して走ってるんで、まあ、ちょっと周りの人にはご迷惑をおかけしているかと思いますが、なんとか、で今回の予定としましては、まあ、一応輪島の方向かってるんで、被災地の方もちょっと、もしかしたらというか行く予定でおります。でちょっともう愛する我が町能登の町ということで、去年も最後に、まあ、奥野と言ったのが、見附島、まあ、ちょっと崩れてしまいましたけど、まあ、半壊したの見附島を見に行ったのが、確か11月上旬かな、に行ったのが多分最後で、その1ヶ月半後か、まあ、2ヶ月も経たないくらいで、まあ、能登半島地震があったんで、それ以来、この6月になるまで、5ヶ月間ちょっといろいろ能登に行く用はいろいろ個人的にあったんですけれど、ちょっと今回初めて
って、まあ、走らせておるんですが、まあ3月ぐらいかな、高速道からちょっと制限速度は70キロですよ。で今まさにこの撮ってるところはあのメロディーの鳴る、あメロディー鳴るな、メロディー鳴るんだけど下り車線とコーナーしてんで、ちょっと、うん、このメロディーも残念ながら、もう、まあ、鳴ってますね。うわ悲しいなこのメロディーも。あのマレでしたっけ、朝ドラの、あまた流れ、でもスピードが遅いんでより一層悲しさが増してますね。これはまだ鳴ってるわ。あーこれが聞けるね、正常なメロディーが聞ける時が、まあ結構先の話か、復活してほしいと思うんですけれど、もうほんと5年10年単位かな、これは聞けるようになるのは。でここまた下り車線に行くんで、いやーこれはちょっとこれから輪島の方だんだん近づいて、まあ、行くんですけれど、まあ、今穴水経由で輪島の方向かってるんですが、これ相当本当大げさじゃなく、大げさなことではなくて結構覚悟は必要かなと思います。あの今まで当たり前に、見ていた景色が、その地震の後というかもうそのままの状態なので、それを見て、まあ、何も思わんわけはないかなと思うんで、ちょっと本当覚悟は必要かなと。まあ、ただね、一応同じ石川県とはいえちょっと距離が、まあ、100キロ以上離れているということもあり、ちょっと、震災の日はまあ 5弱か5強かちょっとあって揺れましたけれど、その周りの景色が変わったっていうのは、まあほぼほぼ、まあ一部ちょっと、まあ金沢の方の中心街とかは、瓦が落ちてるとか、そういうのはまあ、未だに見かけるんですけれど、その倒壊したとかね、家が半壊した、倒壊したとか、このように道が、もう、このうねりというか、もう道がもう崩れてしまったとか、そういうのを見ているわけではないんで、ちょっとやっぱ、まあ、ニュースとか動画で多少見てましたけれど、まあ、ちょっと、なんやろうな、ちょっと、動画とかでは、まあ、受け入れたくないっていうか、まあ、まあ、ほんと、うわすごいな、この段差。ちょっとスピード落とさなきゃいけないかな。崩壊してるわ。うわ、ま、うわ、車も、マジか、これ。うわぁ。いやぁ。どっち？これ仮設住宅やね、これ。ちょっと。うわっ。およそ300メートル先、右方向です。うわっ。右方向です。
が倒壊してるわ、これ。うわ、マジか。まもなく左方向です。いや。左方向です。なんかテントとかあるな。およそ4キロ先、左方向です。人は住んでるんだな、これ。住んでないわ。